はい、おはようございます。9月の12日に巻いた白菜、キャベツですね。このくらい今大きくなってます。さすが早生ですよね。もうこんなに大きくなってるんですね。箸からまだ12日ですよ。もうこんなに大きい。それでね、ちょっとね、気温が高すぎたかな、徒長しちゃってますね。これはね、松島2号白菜ですね。ちょっとひょろりとしてますよね。そうですね、ちょっと徒長してますね。はい、葉っぱにお水がついて可愛いですね。ここのところね、雨が降ったので、だいぶね、鉢の土もしっとりしてますね。それからこっちのスペリオールですね。こっちはね、レタスですね。もうね、発芽してますよ。こっちは普通のレタスですね。結球レタスですね。土かぶせなくても芽出るでしょう。大丈夫なんですよね。その代わりしっかりと育苗土を濡らして、それから種も休眠打破するときにしっかり濡らしてハッシュすると、こうやってうまく、芽が出ますね。それから一緒に撒いた、ロラロッサですね。こっちの赤い方のレタス、こっちもね、発芽始まってるんですね。ほら、この白いちょろんとしてるのがそうですね。そう、だんだん出てきてますからね。これもそうですね、このちょろんとしてるの、このちょろんとしてるのがそうですね。1日新聞紙かけて、育苗棚の方に置いておこうと思います。よいしょ。それから、こっちもキャベツですね。キャベツ、こっちもね、本葉が出始めましたね。かわいいでしょう。ね、揃ってますね、綺麗にね。藤早生キャベツはね、これ固定種ですね。またね、種取れるのでね、残していこうと思います。それから、白菜なんですけれども、葉っぱが重なってきましたね。そしたらもうこれね、ちょっとどっちかを取ろうかなっていう感じですね。元気のいい子を残して、一つ間引いていきます。で、本葉 3,4 枚で定食になります。なんだかあっという間ですよね。もう本葉2枚出てますしね。成長が早いですね。ちょっと徒長気味なのが気になりますけど、はい、観察していこうと思います。はい、地補助に来てます。先日ハッシュしました。種から発芽をしておりますのでご報告です。ちなみにですね、わしゃわしゃの向こう側が無施肥です。いつも通り自然栽培になります。で、あそこのわしゃわしゃからこっち側、ここまでですね、この畝までがコッコに施肥しています。よく見るとこう灰色の粒が見えますね。これがコッコリンです。ここの畝が赤水菜ですね。はい、発芽してますよ。はい、茎赤いですよね。よいしょ、こんな感じでね、赤水菜です。ここはね、香辛大根ですね。3つね、出てますね。はい、三浦大根の古い種と、もう出ないかなと思って途中で撒くのを諦めて、で、小峰ほうれん草にしたんですけど、なんかよく出てますね、大根。はい、ちゃんと3つ出てますね。1,2,3って、割と発芽率いいですね。ここも1,2,3ですね。はい、じゃあここはね、ほうれん草と海浦大根のハーモニーな畝になりますねはい、で、ここは源助大根ですね。源助大根も出てますね。ここでしょ。で、これがもう頑張って出てるとこですね。はい、もうちょっとで頑張れって感じですね。はい、それからここも源助ですね。で、ここが春菊はね、発芽率が悪いので結構厚巻きにしてます。気がついたかなそう、発芽率がね、だいたい 70% ぐらいなんですね。でも軒並みね、よく出てると思いますよ。サラダ水菜ですね。
これもね出てますね。はい、残暑アリゾーンが今後どうなるかがねちょっと観察しないといけないんですけど、今のところね、うん、大丈夫そうですね。うん、はい。でこっから先が赤軸ほうれん草ですね。ほうれん草はね少し発芽に時間かかるのですが出てますね。このチョロンというのがそうですね。これほうれん草ですね。そうそう、これほうれん草ですね。あ、出てますね。順調ですね。こっちはさあ、このアブラナ科は何に育つかな。交雑しちゃってるかもしれないですね。はい、ここはねビーツですね。よく育ってますのででもそう、植えっぱなしにしちゃってた子たちがね育って、はい、芽出てますのでね、こんな感じでねもう出てますので、こっちもね、あのね除草してあげて、うん、必要だったら土寄せして、ちょっと生えすぎてるなっていうところはまだ芽かきはいらなそうですね。すごく密集して生えるかなと思ったら割とそうでもない、いい感じですね。うん、ね、今度こそ収穫したいと思います。今年は仕立てを変えてまして、このトンネル支柱と、銀テープを使って仕立てをしております。ベーナスはねこの仕立て方すごく良かったみたいで、木の高さがね1メートル以上になってますね。この辺だとね120とかかな。今なんていうのかな、成り休みが終わってまたね花がどんどんついてきてますので、まだね楽しめそうですよ。たくさんね実がついてます。あっちの方まですごいです、いっぱいついてます。はい、こんな感じ。もうねあちこちもう向こうの方までいっぱいついてますね。はい、うん、ベーナスはねこの仕立てすごく良かったですね。去年よりもねうーんと 1.5 倍ぐらいですね。収量はね収量は2倍ぐらい、うん、いいですね。緑ナスはねもともとね旺盛なんで、まあ、こんなもんかなっていう感じかな。うん、もうね緑ナスはとにかく爆なりですね。爆なり品種もうねどんどんなるんで、で結構ロングライフですね。はい、こっちもねどんどんなってますよね。シンクロナスはね今年はねこんな感じです。今なり休みといったらなり休みなんですけど、ちょっとしょぼい感じですねこんなにしょぼいのは初めてかもしれない。うん、シンクロナスに関しては今まで通りの Y 字の仕立てが良かったかな。どうなんだろうな。はい、バジルのお花見たことあるかな。こんな感じ。あ、バジルってシソ科なんだなって改めて思いますよねね、こういう花咲きますね。ほんといい香りですね。トマトはね微妙な感じです。もうだいぶねあの台風とゲリラ豪雨で降られちゃったもんで、もうなんて言うんでしょうね、細かい傷がいっぱいついてると思います多分。だから葉っぱがこんな感じですね。もうねもう傷だらけで弱ってる感じだけど、成長点なんか見るとみずみずしくてとても元気なので、あ、まだいけるのかな、お花も咲いてるしなっていう感じで、ちょっとおしまいにしないでね置いといてあります。あの毎年ね10月ぐらいまでねミニトマトは取れていたので、うん、まだね取れるんじゃないかなっていう感じなんですけど、ちょっとこれもねあの下手がねグニャンっていっちゃったんで、これだいぶ伸びてきたんで、このね紐をねこう巻いてあげて上に上げてあげないといけないんだけど、ちょっと今片手でできないと、後でやってあげますね。はい、こんな感じです。
Thank you.